最終のトロリーバス、ロシア民謡のこうメロディーがとても美しくて、そしてね、ロシアの歌っていうとなんか労働家だったりとか、でも人々はいつもこういろんな思いをして生きていく、ね、幸せに見えるけど心の奥ではいろんな葛藤、ね、戦いがあったり、悲しさ嬉しさこうそれぞれ秘めています。このトロリーバスに乗った人々もそういう思いを胸に、一人乗せては一人降りて二人乗って、そういう感じでそのトロリーバスの中のその世界ですかね、人間模様聞いてください。最終のトロリーバス。真夜中近いモスクワの街、雪のように降る悲しみ、こんな夜は街をうろつく、やがて来るだろう、やがて来るだろう、襟を掛け合わせ最後のバスに飛び乗るだろう、飛び乗るだろう、走れ走れ青いトロリーバス、ドアを開けては拾って行こう、歩道に落ちて夜の悲しみ、こらえきれないふさぎの虫、積もり積もったメランコリーたち、行き違う夢、行き違う夢、若いスイフポツンと一人、ここの赤さが目にしみるよ、今まで幾度も救われてきた、口を閉ざしたそれぞれの顔、肩を触れ合うただそれだけで、夜の中も夜の中静まり返るモスクワの街、その中を流れる青いトロリー、沈黙の中に溢れる優しさ、ドアのきしみも懐かしげに、悲しみ詰まる思い頭呼びかけてくる、呼びかけてくる、終わりのバス、終わりの夜、こめかみにいたしつこい悲しみ、思い出の夏、あの潮騒のよ、聞いてゆく、聞いていく、そして言い聞かせるまだ痛い胸に、遅くはない、遅くはない。